ね、そうだね、気温が低いから、そうそうそう。まもなく右方向です。その先300メートルで右方向です。あの人も行く。右です。およそ300メートル先右方向です。その先10メートルで目的。続いて右方向です。その先10メートルで目的地周辺です。これはキキャャンンプ場じゃプ場か。ない。これじゃないね。キキャンプ場のようです。ここは。これじゃないな。キャンプ場だ。ねえ。テント張ってるし。キャンピングカーもいるわ。キャンプ場？でもとっかりセンターって書いてるけど、これ駐車場じゃないのかな。ねえ、いいんじゃないの？ちょっと一回見に行ってみようか。これセンター。続いて右方向です。その先この辺ってこと？右です。一応はあるっちゃあるのか。これなんじゃない？あ、そうだね。目的地に近づきました。あそこに止まってるオレンジ色の船。そうかね。さっき港に泊まってたやつでしょ。海の中。ここから下がこの水色のところから今海の中に入っていきます。海の中です、ここ。なんか怖い。本当に水族館。いや、外は見えないわ、これ。見えないね。こんなのあるんだ。涼しいね。涼しいっていうか寒いっていうか。あ、クリオネです。そうだよ。いやいや、こういうはちっちゃすぎるね。
続いて右方向です。その先50メートル右です。目的地に近づきました。案内を終了します。ここまでの所要時間は15分です。鮭が2箇所も入ってるね。あ、本当だ。それ違うな。パッと見同じに見えるけどね。ミカドコーヒー美味しいね。まろやかな入ってる。マイルド味。口があったんだね。
こんな素敵な、そしてもこの建物はなんだ。滝の上ってこういう童話風の建物もさ、そうだね。ホテルもそうだし。ここきっと芝桜と一緒でさ、うん。上がっていけれるんだわ多分ね。手入れしてるわ。あ、ラベンダー。もう終わりか。このラベンダーは。そうかもね。でもあっちこっちで作業。してる。手入れしてるわ。駐車場が大きいの。一歩通行で向こうから出ていくんだね。うまいこと育ててるわ。本当だ。こんなとこ写真撮るんじゃないの。なかなかやっぱそのとんがり星が建物に。なんともかいらしいね、背の人。うん。ちょっと入ってみよう。入ってみます。あ、ピザもあるわ。アイスもある。かわいいわ。山小屋みたい。ねこの草取りのお母さんたちもみんな扇風機のない。あ、すっきり。美味しそう。美味しそうだね。食べよう。ちょっと食べてみて、パパ。どうですか？美味しい。美味しい。かな。芝桜の時もすごいと思ったけど。これもなかなかだね。時々こうブレーキから足離せばいいんだよ、こうやって。踏みっぱなしだとブレーキが効かなくなる。
夜だったね。